安倍首相の韓国語挨拶事件。最大の問題は、韓国が首脳会談を行わないとしていることが日本への圧力になっていないことだ。2014年4月18日、新民週刊は、安倍首相の韓国語挨拶事件の衝撃と題する記事を掲載した。先日、オランダで行われた日米韓首脳会談で、日本の安倍首相は、韓国のパククネ大統領に対して、韓国語でお会いできて嬉しいです、と話しかけた。安倍首相は、韓国との関係改善を狙ったが、パク大統領の反応は予想以上に冷ややかで、結果は明らかな失敗だった。パク大統領はなぜ安倍首相にここまで強烈な憎悪を示すのか。首脳会談を行わない理由として、パク大統領が挙げているのは日本政府の誤った歴史観だ。具体的に言えば、慰安婦問題、竹島問題、靖国参拝問題などだろう。また日本人の間では、パク大統領には何か別の意図があるのではないかとも噂された。3カ国首脳会談後、ある日本の高官は、あの件ではっきりした。パク大統領は日本と安倍首相が嫌いなのだと述べている。パク大統領の冷ややかな態度を日本人は容認するはずだった。しかし、パク大統領は海外でたびたび日本の悪口を宣伝して回っていたことが、日本人には怒りとして蓄積されていた。これには日本人と韓国人の違いが存在する。韓国人は普通、ことが起きた時にはその場で発散し、怒りを蓄積させない。一方、日本人は一つ一つの細かいことに腹を立てないが、怒りを蓄積させていく。韓国人にはそれが理解できないため、韓国人は日本人に対して言いたい放題言い耐えていた日本人にも限界が来たのだ。日本人はパク大統領をヒステリー女だと感じ、韓国人は極右の安倍が日本の首相になったからだと考えている。しかし、最大の問題は、韓国が首脳会談を行わないとしていることが日本への圧力になっていないことだ。この点から見ると、パク大統領の当ては外れている。日本は何が何でも韓国との関係を強化する必要はないと考えているからだ。安倍首相の韓国語挨拶事件が日本と韓国のどちらに有利に働くかは判断が難しいところである。